デスギャンビットアフターライフのコーナー。はい、このコーナーではデスギャンビットアフターライフをプレイしていきたいと思います。まがまがしいまがまがしい中に私入っています。さあ、こちらのコーナーも、コーナーではおしょうさんに加えライターのしゅうさんにも出演していただきます。よろしくお願いします。どうも、髪切ってちょっとご機嫌なライターのしゅうですさあ、そしてはい、おしょうです。よろしくお願いいたします。はい、続きよろしくお願いします。それでは早速ですが、しゅうさん、あのデスギャンビットアフターライフについてちょっと教えてもらってもいいでしょうか。面白いゲームですよ。まずはこちらもらいます。はい、お願いします。Sorrow resonates through the kingdoms. You can feel it in the air. A fermenting thirst for revenge. We train. We fight to push our limits. But what are yours when you have nothing to lose?So the sheep becomes the shepherd, culling them to this fool's paradise. What do you dream of becoming, Soren? The immortals of Kaer Shorai will stop at nothing to preserve their immortality. Death makes no exceptions. Imagine what you could do if you were free.The conviction to do what is necessary. Fate is not so easily broken. If you continue to feed into this cycle of death, your life doesn't deserve to fade just yet. You remember our deal, don't you?なんかすんごい濃厚なね、いい雰囲気が立ってますよ。ダークファンタジーな感じが、ね、ダークファンタジーでナレーションの方の声めちゃめちゃ好きなんですけど渋いっすよね。渋いよく映画な感じに、ね、映画のなんかすごい重厚感ある映画な開きみたいな感じで、いやもう PV だけでもすごい気になったんですけど、詳しくちょっとゲームの内容、はい、お伺いしてもいいですか。じゃあスライドの方お願いいたします。どうぞ。デスギャンビットアフターライフ、こんな感じですね。実はこれ2018年9年ぐらいから Steam にあったんですよ、うんうん、ただ日本語化されてなくて。あ、なるほど。そうなんです。で、結構僕も注目してたんですけど、はい、面白そうだなと思って、うんうんうん、改めて今回ちょっと紹介できるということで、はい、と気合入れてきました。はい、じゃあ次お願いします。お願いします。どんなゲームなのかって、ね、改めて、ドジキャンダーアフターライフってことで日本語完璧になりましたね。わ、嬉しい。で、それはスイッチに来ると5月19日。わ、しかももうすぐ。意外と。そうなんですよ、うんうん、セロシーですからね。あのこれジャンル名ビビっときますよ。このハードコアアクション RPG ハードコアアクション絶対むずいだろこれって普通のアクションじゃない。難しい匂いがプンプンしますよ。ハードコアって書いてある、はい、めちゃくちゃ面白そうなんですよね。で、まあ、アフターライフになったことで、オリジナルから10ステージプラスと、うんうん、30以上の武器プラスと、わ、すごい、5人以上のボスプラス、そしてマルチエンディングってありましたよね、さっきの PV。 ありましたね、最後の。もう大ボリュームで追加ですよ、これ。うわー、やり込み要素めちゃめちゃ増えてますね。ありますね、マルチエンディングはちょっとゲーマー的にはかなりやりかいあるなって感じしますね。はい、じゃあ次もお願いします。はい、ストーリーどんなのかって。本作は RPG 要素を含んだハードコア 2D アクションゲーム。戦闘を極め、豊富な武器やアビリティを駆使してこの世界に深淵を潜む恐怖と対峙するという感じですね。まあ、うんうん、よくあるメトロイドバニア、まあ、ソウルライク、まあ、その辺のちょっと要素とかをかなりふんだんに取り入れた感じの 2D アクションですね。怖い契約だよ、はい、死神とは絶対契約結んじゃダメだもんだって。背景も何から何も全部おどろおどろしい。おどろおどろしい。相場が決まってるんだから死神と契約しちゃダメって、はい、じゃあ次もお願いします。ゲームの特徴、ソウルライク書いてますね。ソウルライクなんで戦闘とタイミングとスタミナ管理がいいんですよ。もうまんまですよ、本当に。ステータス割り振ったりとか、はい、7つのクラスと100以上のスキル、20以上の強力なボス、不死の世界でガーディアン。そうそう、自分が不死なんですよ。なるほど。死神と契約してて、まあ、そういうところもちょっと近いニュアンスありますね、うんうんうん、そしてマルチエンディングに強くてニューゲーム、うわ、嬉
嬉しい。周回要素も抜群。周回めちゃめちゃさせる気満々、はい、もうやりてえ早くと思って5月19日真ん中待ちきれないんですよね、これが。え、でもちょっと私も今やってみたいんですけど。やりますか、じゃあ。はい、やってみたいって言いながらもお手元にコントローラーがまあすでにありますけれども、いやもうやる流れがバレバレな流れになってますけどいいですか、ちょっとプレイしてみても。嬉しい。やっていきましょう、これ。はい、というわけで今じゃあ私がこちらプレイさせていただきます。もうツッコミどころのある謎の獅子神様的なやつだ。そう、めちゃめちゃ獅子神様じゃん。なんだこいつはって話ですよねこれでも襲ってこないね。敵じゃないんですよね。あ、しかもなんか攻撃も別にできる感じじゃなさそうですね。さあちょっと進んで、横スクロールで進んでいきます。これじゃあちょっと降りて。で降ります。あ、馬降りられるんだよな。橋を下ろしといたんですけどね、うん、馬しかもなんかあの自動でジャンプとかしてくれるんですよそうなんですよ、馬自動ジャンプなんですよね。馬で2ジャンプじゃなくて、うん、崖があったら自動ジャンプしてくれるっていう。ありがたい。ありがたいですよね。こうやっていろいろ。ボタンで攻撃。ありがたいメモとかもこういうところでちょいちょい拾っていきます。なんかこういうチュートリアルのメモがあるのもなんかソウルラグっぽい。こういう感じしますね。こういうチュートリアル。プラスを押してインベントリを開きます、はい、でインベントリ開くとねまたちょっとぽいんですよ、ソウルライクっぽさが出る。今開いていいですか。いいですよ。あの装備スロットとかがちゃんと武器2つと3つと、で、あのアクセサリー4つと、本当な持ってるものとかもいろいろあるんですよ。でバイタリティ、ストレングス、フィニースかな、技量とかですね、技術とか、でエンデュランス、インテリジェンス、HST って何だったかな、忘れちゃった。いろいろこうやって上げていけるんですね、いろんなスキルを。各項目は1ずつ上げていくっていう、この辺とかもそうですよね。ガイアンのゆりかごって書いてあるのは何なんだろう、これ。ここのエリアの名前です。あ、エリアか。はい、エリアの名前です。じゃあ、先行きますか。上行きましょう、上行きましょう。まず、この馬ちゃんと一緒に行かなきゃいけないので、この橋の、下ろしてあげましょう。ジャンプして切る。これ、切る。そうです、そうです。はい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 。もう橋が降りた。はい、切りました。でもこうなんかただ進むだけじゃなくていろいろこうやったら進めるみたいなのが面白いですよね。そうですね、いろんな謎解きの方法があるんじゃないかな、まあ、序盤なんで、まあ、回が一つしかなさそうですけど、まあ、だんだんいろんな謎解きの方法が出てくる。いろんなものが途中にありましたね、はい、ですね。まあ、まずはちょっと気になるそれを入れていただくと何が起きるかっていうと、これがファーってなるので、かっこいい。あ、なるほどね、中二心。あと2個あと2個ですね。そしてなんか足場ができた。足場ができたので、とこれ、これなんで死神みたいな。ここが、はい、ここで休むやつですね。ここで休むをやると、はい、レベルアップができる。今別に傷ついてないから。あ、いわゆるなんだろう、かがり火っていうか、なんか的な。なんでしょうかね、袖菓子。これでも今何もないので。今上がらないですね、はい。もちろん上げるためには敵から倒したエッセンスが必要でなってくると。あ、はい。で、あと珍しい、このタイプちょっと珍しいのが、ジャンプが押した長さによって高さ変わるんですよ。そうなんですよ。ちょい押しだとちょいジャンプで、長押しだとジャンプ高さ変わるんですよ。あ、それ便利。結構ね、便利であり自分で調整しなきゃいけないってことですね。そうなんですよ。結構ねこの辺なんか久々だな、この感じ、ジャンプの感じとか感じしますね。また、うん、わ、出てきた。なんか強そうなの見た。まあ攻撃、さっき覚えた攻撃プラスA ボタンを押すと多分ね、ステップ的な相手に回り込みができますね。はい、これが回避です、ね、それもやりながら、あと実はシールドも貼れたりとかするので、それも駆使して敵倒していきましょう。はぁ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 、うっしゃ、あ、倒せた。いいですね。全然ボスでも何でもないです。嘘、え、ボスじゃないの。ボスじゃないボスみたいな面してたけど騙された。ちょっとデカめの敵って言うちょっとデカめの敵、ちょっとデカめの敵ですね。悔しい、めちゃめちゃボスみたいな感じ。こいつ敵っぽいのに味方なんだよな、うんうん、あとこの味方っぽいやついるじゃないですか、はい、攻撃できちゃうんですよ。え、ダメージも与えられるんですよ、味方に。だこの辺もちょっとソウルライクの要素が、フレンドリーファイヤーみたいな攻撃できちゃうっていう。え、そうなるとやっぱ取り返しがつかないことになったりするかしら。この可能性も、え、ちょっと戦ってないですか。1、2回だったら大丈夫、全然何にも死んないです。こんな感じで一応削れるんですよ。やらない方がいいですよ、やらない方がいいですよ。やらない方がいい、やらない方がいいですよ。味方でも一応あるっていう。すごい。ただまあこのゲームもね、ちゃんとオリジナル的な要素もあるので、まあ、後々ちょっと出てきますけど、えいえい。あと縦張りながらスライディングってやると縦が崩せる。あ、なるほど。かつ回り込みにもなる。楽しい、はい、なんかあの意外と可愛い幽霊が出てくるのがなんかいい感じ。ホワーンって。で、オラオラオラ。いいですよね、この辺のなんかなんかいろいろアイテムも取れるタイプのアクション、いいですよね、このスピード感とか。あ、弓ってことは遠隔攻撃もできるってこと、うん、あ、そうですね、弓矢もあります。弓矢装備すれば一応武器が1スロット2スロットって装備できるので、まあ、遠距離武器とかも装備すれば弓矢も打てますね。自動ロックなんで弓矢結構簡単に敵に当てられます。こう
して、いいでしょ、ジャンプ。ジャンプ。あ、いいね。結構ジャンプ高いのいいんじゃない。多分横か。横に。今度ジャンプ行って。敵倒すとちゃんと敵泥のアイテムとか武器とか装備品もあったりするんです。これもそうじゃないかな。これを拾う。これはあの消耗品ですね。うん。あるんですよ、ちゃんと足装備とグレーブとかグレイブ。あ、これまたでもちょっと休む。はい、ちゃんとここで休んだところが最終セーブ地点みたいになるので、じゃあ絶対休もう。これレベル上げられますね今。じゃあこれをバイタリティ上げましょう。バイタリティ、バイタリティだけ上げます。確定しましょう。あ、ね、あ、いいえ、いいえ。一つ言えるのはヒットポイント上げておいてそうがないですからねそうですね、はい、生命力大事、大事なことです。一番大事だから。でここで、まあ、これまずチュートリアルなんで新しい要素が解禁されるんですが、このゲームでアビリティが使えると。あ、スキル。はい、このキャラクターは、まあ、キャラ最初にその7つのクラスを選ぶっていうのがありましたけど、それによってちょっと違うってくるんですが、これは斧を選んだんですね。このキャラクターは攻撃することでエネルギーを回収すると、はい、で溜めたエネルギーを思いっきりぶっ放すと、うんうん、そうするとうわ、なんかボスみたいになってきたよ。いや、あれ XX、 XX 上がって、紫のバリアがあるから紫のアビリティで、アビリティでこうしないと剥がれないんですよ。あ、そういうことか。X、 はい、そういう、それ、あ、これか、一撃ですから、ね、おーすごい。こいつはこれ特性で、あの持ってるアビリティのゲージが高ければ高いほど火力が上がる。あ、ありがとう。そうなんですよ、攻撃をし続ければその分自分にリターンが大きいのが返ってくるっていうタイプ。スキル大事。あ、大間さん、2個目がついた、2つ目来ました、ね、あと1個。他にもなんか一定時間自分の攻撃力を上げるとか、いろんなタイプのアビリティがあります、ね、うん、取りたいけど上になんかあるんだ、取れないんですよ、届かないな。で、ね、アビリティがねまた多いんですよこのゲーム、めちゃくちゃ多いんですよ。今ね、戻ればいいのかな、ちょっと余裕があるタイミングで見ていただけると。そうだ、復活してる。戻りましょう。そう、ちゃんと、ね、休むと敵は復活しますから。無視します。無視します。大丈夫です。こういうのもね大事な要素、スルーできるところはねスルーしてリスクヘッジしていかないと。はい、無視します。これ無視しすぎた。この上行かないといけないので。じゃあこれは無視できない。無視できませんでした。無視できませんで、その右ですね。あー、いた。はい、ジャンプ。うい、こないで。何この子、かわいい。なんかスライムっぽい。スライムが、あ、毒。これ攻撃しても毒になるの。いや、こっちの攻撃当たってなかったです、ちゃんと。悔しい。お、無視します。なんか声が聞こえてきた。そうなんですよ、これもね、よく何何何見たことのある。何何何ソウルシリーズ経験者だったら、あ、知ってる知ってるっていうのは多分みんななってる。最初のステージの大体この辺でドラゴン来るよね。出ますね。めちゃめちゃ。でもおなじみのやつですね。勝手に敵もやられてくれてるからありがたい。そうなんですよ。これよくここで稼ぐんですよ。こうやって勝手に敵を殺してくれるんで。ありがた。そうなんですよ。でもだいぶエネルギー溜まってきましたね、アビリティのエネルギーが。これ一撃与えたい。99来てる。あ、いや、ボタンが違う。 XX、 うわ、なんかやばい、やばい攻撃してきそうな。一気に半分以上削れてる。あ、やだやだ。 X、 気温は Y Y で切ってエネルギー貯めてから X を押す。まだ溜まってない。よし、じゃあ行き止まった。かなり順調ですよこれ。お、本当に？これいいんじゃないですか。嫌な予感する。絶対次ぐらいに強いの出てくるでしょう。そういう気持ちはね大事ですよ。この手のゲームでやるときに一番大事なやつですよ。絶対なんかいるもん。これが宝箱みたいなるよ。宝箱ね、切りましょうこれ。うわ、結構強、硬い。硬い。この宝箱硬いぞ。ってことは切って切ってゲージを貯めて。え、勝手に復活するんだけどこれ。ゲージを貯めて。ゲージ貯めて。一撃一撃。あ、なるほど。高いの出して。X をして。X。当たってない。反対側です。向いてるのは。当たってない。攻撃するためにね、スタミナも減るところとかもちょっと似てますね、システム的には。左上を見て、ずっと攻撃できない。たまんない。もうやだ。あ、当たってない。当たりましたか、ね、当たったけど、まだ半分減った。もう一回、もう一回当てれば、もうちょっとが当たってない。あ、惜しい。あ、もうネット攻撃が入った。何だろう、機能オーラ。なんだ、装備品を手に入れましたね。まあ、せっかくなんで見てみましょう、インベントリで。これを、はい、プラスボタンを押して、はい、そのそれですね、コンボ達成時に HP が 70% を超えていた場合 5% 回復すると、はい、あ、嬉しい。もうこれ装備しましょう。ではせっかくなんで、これを装備は Y ですね。攻撃でヒットポイント回復するっていうわけかな、はい、これで装備、まあ、これパッシブスキルみたいなもんですね。嬉しい、うん、あとちょうどついでなんで、インベントリちょっと見ましょうか。この ZR って後ろのボタンを押してみます。ここスキルこんだけあるんですよ。これ一般スキルです。これで上にタブ変えるとクラススキルとかが別にあるの、うん、こんな感じでいろんなスキルを解放できるのがこのゲームの面白いところかなと思いますね。面白い。やり込み要素すごい。この開拓はね、たまんないですよね、ほんと、うん、
いろいろやりたくなる。ちょっと怖いからここで1回休んでみましょう、はい、セーブポイント作っておきましょう。レベルアップもしようかな。レベルアップもしましょうね。何ありますか。結構できる。でもなんで適正的にはストレングスですね。STR か、まあ、バイタリティ上げて体力上げちゃうかですね。バイタリティにバイタリティ1本でバイタリティが一番大事だから。これぐらいのマッチョ面ですよね。これね、よし、はい、これが一応回復アイテムですね。実は使ってないですけど、右下のあのフェニックスの羽みたいなやつがあれ一応回復アイテムですね。よし、今私持ってますかね。持ってます持ってます。あ、今4体出てるのがあれ、はい、4回使いますね。で下を下りしながら B ボタンで、あーやだ、あスライムだ、はい、絶対やだ、無視ということで、もう怪しいやつがいますね。うん、ボス？いかにもやべえやつが、うん、こんにちはですよ。アイオン、アイオン。強そう。リーチ長いじゃん、絶対こいつ。かっこいいんだよな、こいつのデザインが、槍が。槍かっこいい。いいな。俺槍とか不装大好きなんですよ、これ。さあ、速いですよ、槍なんで。射程も長いし。あ、本当だ。スピードも速い。リーチ長。早速のボス戦ですよ。うまいこと相手の反対側に回ったりとか、縦うまく使いたいですね。来ないで、来ないで。縦もちろん相手の方に向いてないと有効ではないので、裏回られたりとかしないように。多いですよ。さあスタミナが、攻撃しすぎてスタミナがないですね。うまい、かわせなくなってます。やだ。ああ、じゃあ回復しましょう。回復しましょう。回復回復回復。ガードボタンを押して回復ですね、はい。あ、かせらない。大丈夫大丈夫。いやいやいいでしょ、攻撃当たってる当たってる。でも攻撃振りすぎちゃう。あ、強っ、ボス強っ。こんな感じで死神に一回回収されてピエピエ、はい。ちなみになんかね、このゲームちょっと嬉しいのが、削った部分少しエッセンス、うん、まあレベルアップ用の賞がもらえるっていう。負けても多少もらえるわけだ。もちろんでもボスは HP 回復するんですけど、うん、削った分のなんか頑張り報酬みたいなものは少しもらえるっていう。さっきあそこでセーブしといてよかった。そうですね、大事ですよ、ああいうの。はい、まだゲームプレイできますから全然。本当？絶対クリアしたい。悔しい。ちゃんと盾使って。いや大丈夫ですよ。この手のゲームはね、死んで強くなっていくゲームですからね。死にゲー。いいですよ。参加出て。さあこれね、来るタイミングがちょっと分かってるんで優しいですね。あ、いいですよ。飛び込み切りを前で開始する。これ大事です、これ。内側に入るってめちゃくちゃ大事ですね。もうめちゃめちゃスライディングするやつやろ。いやいいですよ、これそう機動力高いので避けてくれて、これめちゃくちゃ大事ですよ。これいいですよ。これでうまいことでもアビリティゲージも溜まってますが、ちょっと動きすぎてスタミナが少し減ってますね、はい、ちょっとスタミナを回復させて、はい、よし、危ない、あ、切れる切れる、いいですよ。だから攻撃来る、もう一回、うっうっうっ、逆だった。いやでもいいよ、いやもうこれ素晴らしい。2回目の挑戦でも半分は減らしてる。うん、まだこっちの体力余裕ありますからね。ありますよ、回復もできる、回復もできる、1体。これはもうバイタリティ上げただけありますよ、これ。やっぱあバイタリティはあれだな、やっぱ次な、強えな、いていて、いやでもまだ大丈夫、ちょっと削れただけ、いいよ、いていいよ。そこのさあ HP が減ってきたらちょっと強い技が強化されるって、ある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 。いいよ、勝ちたい。もうちょっとですよ、これ。あ、いける。あ、いける。ああ。あと一撃？よっしゃ。どう？まだ？いや、なんか喋ってる。喋んないで。倒してましたね。うん、倒せました。倒した？倒せました。はい。素晴らしい、2回で。倒せた、間に合った、はい。これでボス倒したことでタレントポイントっていうのをゲットしたんで、さっきのスキルが ZR ですね。ZR で ZR を押していただくと、これが獲得できるようになると。お、これを、まあ、アビリティ使って素早く上げすると直近に失った HP を取り戻すことができると。嬉しい。これはこのクラスの特有のやつですね。はあ。じゃあ1個ずつ手前から取っていかないといけないタイプのゲームです、ね、はい、それを取りました。はい、確定ですね。あ、確定、はい、あ、なるほど。あ、で次がアンロックされた。そうです、どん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 。どれがいいだろう。取れないですよ、1個しかないんで、はあ、全部取れなかった。1獲得でいきなり全部取れたらもうやばいですよね。あれ落とした羽拾えるのかな。これちょっと拾いましょう。はい、錆びついたペンダントっていうのを拾いましたね。うわーい、お、記憶がちょっとだけ、はい、まあこうやって少しずつ物語が紐解かれていくみたいな感じですね。記憶が見られるんですね。そうなんですよ。もう行かなくてはどうしても行くのか、仕方ないんだ。呪いがかっこいいんだよな。
え、鎧してんな。しかし馬が青て馬なのかな、そもそも。しかもこれ母ちゃんなんだ。母ちゃんっぽいですね、はい。錆びついたペンダント。私が留守の間火事を起こしたりするね。フラグ絶対火事起きるじゃん、うん、はあ、こうやっていろいろと記憶を取り戻していくんですね、はい、母様これをどこで手に入れたんだ。これがペンダントの記憶なんだ。きっと近くにいるんだ。せっかくなんでちょっとアイテム見ましょう。あ、発動しちゃった。発動してあのこれで扉を開き開きました。パッパラーパッパパー。あ、ここだったんだ。はい、この真下なんですよね。じゃちょっと戻って、ちなみにちょっとさっきのボスエリア行けます。ボスエリア、はい、このゲームならではの要素がもう一個ありまして、ここかな。これあさっきなかったですよね。ない。これ何、これ何でしょう、何だと思います。インタラクトするとさっきのボスと戦えるんですよ。ただレベルが上がってるんです。再戦できるんだ。再戦できちゃうんですよ。これはなかなかなかったところ、いいんですよね。パワーアップバージョンのボスに、パワーアップバージョンと戦える。あ、面白い。今この流れだけで多分 100% やられます。あ、やめますはい、触れません。100% 死にます。帰ります。はいお家帰ります。いいでしょうね。結構なんか似たようなゲームかなと思いつつ、結構独自の要素も多いのでかなり楽しめますよ、本当に。あー、なんか毒来た、来て来て、もうもう臆したら負けですよ。臆したら、臆したら負け来るな。そういうのはね、ビビったやつから負けないですよ。あ、行きましょう行きましょう。しししし、これで戻って大馬さんのところに乗って、馬と一緒に行けるかな。行けるんじゃないですか。お、行けた。新しい場所に。うわ。ライダーズパス。あー、これは。あー、これは騎士の回廊。これ無視でいいのか。あ、どうしました。すっごい後ろからヤトンで来てる。めっちゃ永遠に追撃するじゃん。永遠に追撃する。諦めないな。飛距離すごくない？あ、大丈夫だった。あ、この辺でじゃあ馬もやられてますね、手前でね。本当だ。もう今一瞬なんかやべえのが見えた気がするんだ。知らん。知らん。ああ。ちゃっちゃ。ちゃっちゃ。ちゃっちゃ。終わり終わり終わり。終わり終わり。辛そう。無敵食らって。無敵食らってますよ今もう。無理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 。おへん終わり終わり終わり。はいはいはい。びっくりした。見ちゃいけないとこ見ちゃった。こういうのね、知ってるとマジで面白い。素敵で出ちゃった。まっすぐ行ってくれるんだと思って今俺。行っちゃったよ。いや、素晴らしいですね。ちょうど時間が来ましたね。手前の敵倒すかなと思ったら一直線に行くから。うわ、面白い。今やりますね。怖かったはい、というわけで、いやでもめちゃめちゃ面白かったです。面白いですよこれ。結構そのやり込み要素もあったけど、そのあんまり私アクションゲーム得意じゃないんですけど、そのコツをこう掴んでくれば、うん、だんだんこう倒し方が分かってくるので、すごいサクサク進みましたね。すごいなんかはまってきました、うん、後半、うん、いいですよ。面白いですよね。すごい。これきっとなんかゲーム初心者の方でも意外と楽しめる、うん、じゃないかなと思いますね、うん、かなり内容になってるんじゃないかなってやってみて思いました、うん、ありがとうございます、はい、というわけでこのコーナーそろそろ終わりの時間が近づいてきました、はいはい、最後に告知があるそうですが、はい、はい、じゃあスライドお願いします。デスギャンビットアフターライフと、うん、5月19日です。19日、はい、19日発売です、うん、こちらゲームマニュアルのアートブック、サントラ、そしてダウンロードコードなどいろいろついてます。サントラすごそう、これいいですよね、うん、ちょっとアートブックも気になるな。確かに気になる、うん、確かにこのゲームのアートブックどんな感じなのかすごい気になる。結構武器のデザインとかキャラクターのとか、うん、衣装いいですよね、かなりデザイン、うんうんうん、好みなのですごく見たいなと思います。これ面白そうな、はい、こちらも本もあるので、うん、ぜひぜひよろしくお予約よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします、はい、シュウさんありがとうございました。さあそれではデスギャンビットアフターライフのコーナーはここまでとなります。次はアフターザフォールのコーナーになります。そのままお待ちください。ではみんなでせーのバイバーイ世界観世界観